セントポルタ中央町の情報をお届けしているミッドタウン大分。今回はセントポルタ中央町の太田さんに商店街の歴史についてお話を伺いました。そもそも太田さんがこちらの事務局長になったのはいつ頃なんですかね。そうですね、大分駅の今のアミュープラザが新しくなる前に、ここに来て、いろいろこう商店街の活動だったりイベントだったりっていうのが始まりなんで、8年前ぐらいかなと思います。それまでもこの商店街にはこういろんな活動、商店街ではいろんな活動されたりとかしてたんですか。そうなんです。その前は実は商店街の中のお店のこうスタッフをしてて、その時からここの中央町のこうイベントを手伝いをしてて、でたまたまこう自分も仕事がこうそこの職場が、仕事が終わった時に、じゃあこの商店街で事務局やってみないっていうことで、そこから今こういった今商店街の仕事をするようになりました。じゃあそれまでもその商店街には興味があった。そうですね、商店街のその普段のこう行事だったりっていうのは、一緒にこう皆さんこう働かれてる方とか、役員の方と一緒に当時も手伝ったりして一緒に盛り上げてたっていうのがきっかけにはなってます。そうなんですね。時代の流れとともにこの商店街もこうどんどん変わってきていると思うんですけれども、もともとここの大分市内の商店街どういう始まり方だった歴史とかっていうのをお聞きしてもよろしいですか。そうですね、僕ももちろん当時はいないですけど、もう代々話を聞いてきた中では、特に中央町の話をすると、当時大分駅が、今の場所にできたのがもう結構昔に大分駅ができて、その頃から中央町は当時その大分県内にいろんなものを卸すために問屋さんができたりとか卸問屋さんができたりっていうところから、中央町は発展をしていったと。で片や隣の商店街竹町商店街ってあるんですけど、竹町商店街は実は歴史がもう全然古くてですね、もう江戸というかもう本当に昔から町人の町、要は船井城が大分あったように、城下町の中の町人町で竹町さんがあって、中央町は実はそれから結構最近の話で駅ができて、要は電車ができて発展していった。実はそこにちょっと違いがあるんですけど、もともとの町人の町が隣にあって、そこに駅ができて、そこをつなぐように中央町ができたっていうふうには聞いてます。そうなんですね。で町民の町っていうことなんですけれども、その隣船井の方はもともと武家。そうなんです。船井町は今度武家町で、実は大分真ん中に駅からまっすぐ中央通りが常盤の前の道ですね。まっすぐありますけど、あれが外堀になります。それ外堀ってことは城を囲う堀で、その水があるというか、水路があって、攻め入れれないようになってると。ここまず中央にあるのが中央通り。中央通りですね。でここ左右に分かれてますけれども、そこでそうですね、東側が、武家町、船井城に近い方ですね。で中央通りを挟んで西側が町人の町で、まずはここで2つくっきり武家と町人っていうのが当時分かれてたっていう、そういった歴史なので、なんで船井側の中央通り側って郵便局さんとか大分銀行さんとか、大きい、NTT さんとかあると思いますけど、もともと武家町で大きい土地があったのでそういうのができたと。でこっちは町人の町なので見たら分かるよ、もう地図見たら分かりますけど、細かく店が分かれてると思いますけど、やっぱ町人の町なんで、今でこそだいぶくっついてはいきましたけど、その名残としてこうやって細かくお店というか土地が分かれてるっていう、そういった特色が出てるんですね。それが今でも続いてますもんね。で今この大分市内、地図で言いますと、
いくつぐらいの商店街があるんですか？はい、これが大小あるんですけど、はい、振興組合って言ってこう、商店街の中でもこう土地縛りというか、そこの地域だけが加盟できるっていう、ちょっと特殊なんですけど、その振興組合に関しては今5つ、こっちの西側は中央町、私たちの中央町と竹町商店街、はい、で船井側になると結構アパレルが入ってる船井五番街っていう通りと、はい、常盤の通り、常盤と常盤会館の間が三々通り、はい、であとコンパルの通りがポルトソールっていう、この5つが今振興組合であります。あ、そうなんですね。はい、ちょっと私がこう歩いた感覚ですけれども、船井町だとすごいおしゃれなイメージ、はい、でこちらの、商店街、商人のもともとね歴史があるっていう、セントポルタ中央町とガレリア竹町は、昔ながらのお店があったりとかで、今はこう一般的に買い物ができるチェーン店とかもいっぱい入ってるかなっていうイメージですね。はい、はい、もうまさに多分その雰囲気で合ってると思います。船井はやっぱこう武家町だけあってもともとおしゃれだとか、なんていうんでしょう、人通りというよりかはこだわったお店が多いっていうイメージに、なってると思います。で中央町と竹町に関してはやっぱり商売人の町なので、で竹町さんは当時今でこそあれですけど、今オアシスがイーチコグラシアターがありますけど、当時そこに県立の病院があったことの名残で、もちろん町人の町っていうのも合わさって、生活必需品っていうんですかね、布団だったり、ちょっとお仏壇もあったりとかも含めて花屋さんとかが竹町さんが多くて、で中央町は駅から発展していったっていうところで、常にその時求められてるものでどちらかというと時代に合わせてお店が変わっていってるので、それでチェーン店っていうんですかね、全国チェーンのお店とかが中央町は多いのかなとは思います。でそういった中で、人の流れもやっぱり変わってきてると思います。で昔先ほど言った武家の話からすると、船井城があって武家と町人で分かれてて、でだけど時代とともにこの昭和になって駅もできて、っていう中で先ほど言った中央町に関しては駅があることによってと竹町さんっていうその元々の商店街があることのこの間にある、エリアとして発展をしていって、で、大分駅もで人口も増えていく中で、大型商業施設でいう、当時だと日医さんとかジャスコさんとかサティさんとか、こういったことも中央町で受け入れながら、どんどん発展をしていったっていうのが上り調子の時の話ですね。でその後どうしても皆さんご存知の通り郊外にいろいろショッピングモールができ始めて、これじゃいかんってなって、実は僕も子供の頃記憶があるんですけど、トタンのアーケードだったのが今の新しい大きいアーケードにやり替えようとで綺麗にしようということで平成7年に今の原型の形のアーケードを何十億っていうお金をかけてこれからもう一個街は発展するぞって当時作ったのが、平成7年8年、1995年6年ぐらいなんですけど、実はそこから大分は大英がなくなったりで、パルコがなくなったりってどんどん中心地は厳しくなって郊外ばっかりになって、もうこれじゃあなかなかそれぞれが戦っても勝てないよねっていうところで、もうそろそろやっぱ街一丸となってやっていかないと、もう郊外に勝てないんじゃないかっていうところに、実は駅ビルの高架化の話とアミュープラザができるぞと、要は駅ビルができるっていう話が舞い込んできたと。でそこから街の中でどういう話になったかって言ったら、もうこれは駅ビルと戦うんではなくて、この狭いところで戦うんじゃなくて、あくまでも対郊外と街中は戦っていかないといけないってなると、アミューさんができるんだったらこれは仲良くしとかんといけないってなって、駅ビルができる1年前からずっと実はアミュープラザさんと協議を進めて、アミュープラザが開業したと同時に、実は先ほど言った5つの商店街と、当時は
フォーラスさんなんですけど、フォーラスと常盤本店さんと、でアミュープラザ大分さんっていうこの連携5商店街と3大型商業施設でタッグを組んで、当時街中バーゲンっていう銘打っていろんな反則を共同でやっていったっていうのが、最近の話です。だからそこまでは本当にもちろん中央と竹町もライバルだし、東西のライバルもそうだし、で多分東側も3商店がありますね。それぞれがライバルだったのがこの狭いところで戦ってたら郊外に負けますよねっていうのを気づき始めて、みんなで話して、じゃあどうしていこうか、街中にどうやったら人が来るんだろうか、もちろんここの商店街も頑張るんだけど、みんなでも一緒にやろうよっていう風に今なってきたっていう感じです。次回もまだまだ知られざる商店街の歴史やこれからの取り組みについてお話を伺います。